こんにちは、ブルーホースです。夏休みの延長ということでね、デトロイトやってまいりたいと思います。なんかねいきなりね放送事故が起こってしまったんですよ。何かっていうと、コントローラーがね全然反応しなくて、キーボードしか触れないみたいな状態になってしまって、ちょっとね 2,3 回ねゲームを再起動して、ゲームじゃない、もうパソコンそのものを、ね、再起動すると、でそれを繰り返しているうちにクロエが戻ってきたというね事態が起こっちゃったんですよね。まあまあそんな話は置いといて、前回でチャプターといいますか、1周目をクリアしたんで、2周目を忖度なしでやっていきますよっていう話をしたんですけど、まあちょっとね、ワンクッション置いて、ボーナス、せっかくね、なんかポイントもいっぱいあるし、まあ、見ていこうかなというふうに思います。で、まだまだね、見たことない、これ初めて開いたんで、ちょっと今日はね、皆さんと時間の許す限り、まあ2、30分くらいで、これを一緒に見ていけたらなと思います。で、なんかこれをね、なんか開放していくのに、こう、なんかお金がかかる。濃いな今見てると、あでもなんかそんなにアイテムのあれないか、じゃあもう買っちゃうか、アンロックしちゃいましょう。どんあ、ちょっと待って、12個程度だったら3600円でしょ。じゃあもうどんどんアンロックしちゃおう。ほいほい、で後で一緒にまとめてみちゃおう。これ いっぺんに購入するとかないのかな、さすがにないか。 OK、 ならで、ラストですね。はい、OK。じゃあ、一個一個見ていきましょう。まずは、デトロイトの世界だね。オーバーレイを隠す。おー。これが皆さん20年後のデトロイトですよ。めちゃくちゃ綺麗だね。で、オーバーレイをやると、OK。あ、29分の12しかまだ解放できてないんだね。で、これは、あれか、チャプター1の、人質が捕まっているシーンだね。プールに浮いてるしね。一人プッカーってね。で、コナーが近づいてってるっていうところですね。それから、これは、なんだ？あ、スワットがどう突入するかっていうのを見せてるシーンってところか。で、これが、これは、コンセプトアートだから、だよね。だってテーブルの上で死んでるってなんかね、ちょっともう、もはや猟奇殺人みたいになってるもんね。うん。これもチャプター1のところですね。なんか偽物のバイキンマンみたいなぬいぐるみも置いてあるね。うん。続いて、あ、コナーですね。コナー、この髪型の方がイケメンだね。なんか、あのぴっちりした、なんかポマードぺっちょり野郎みたいな感じじゃないっていうか、ネクタイもいい感じだね。うん。うん。なるほど。いろんなコナーがあるってところ。あれ、これでもちょっと待って。一個戻るね。この時は、横の LED はついてないのかな？うん。まあいいや、OK。で、最終的にこのコナーが出来上がったのかな？うん。渋くてかっこいいね。うわ、こういうさ、スーツをなんかピッチリと着れる人ってなんかかっこいいよね。てか、こういうスラッとした、180センチ、65キロくらいのこうスラッとした感じで生まれたかったな。ごめんなさい、皆さん、いきなりちょっと衝撃的なシーンを、見せることになりましたね。僕もびっくりした、今。これ、貫かれた瞬間だね。ブルーブラッドが飛び抜けてるって感じね。これは、なんだ、1310K。ちょっと知らないタイプのアンドロイドかな。いや、多分出てきてるんだろうけどね。ちょっと知らないですね。あれ、でも左じゃなくて、右の額に、あれだね。右のこめかみのところに、あれがあるね。LED があるね。で、あ、これ、あれか。おお、女の子の目が見開いてる。ああ、女の子の名前何だったっけな。ああ、ジェシカじゃなくて、ああ、ちょっと名前忘れてしまったね。確か、トニーだったっけ。あれ、また、まあ、ちょっと2周目で思い出しますわ。で、出た、黒ずくめのトルーパーですね。スワットというとこで。で、これもスワット隊で、で、武器を持ってますと。あれ、ちょっと待って、コンセプトアートってこれ、1の、あ、チャプター12個まであるうちのさらに12っていう、12枚っていうことかな。これ、ショップだよね。で、真ん中にある車がトットの家、トットの車っていうところだね。で、これ今上が高速道路でもなんか作ってるっていう感じなのかな。で、これがトットの家の裏ってところかね。工事してる人たちがいっぱいいるけど。で、これがあれだね、トットの家で飲んだくれてんなとか、トットハゲてない？これなんか近づけたりしないのか、ちょっとハゲてんね、なんかね。で、あ、すごい綺麗。うん。ちゃんとカーラが掃除してた頃のトットの家っていうところかな。で、まあ、脱ぎ散らかしてんね。はい。で、アリス、なんか、雰囲気全然違うね、コンセプトアートの時だと。これ、どっちかっていうと、ショートカットみたいな感じだね。で、あ、カーラがお掃除をやっているというところですね。やっぱりギターはあると。あ、全然違うね、アリスのコンセプトアート。ああ。
靴下の長さが違うよ。で、顔はでもそれっぽいか、どっちかっていうとこれなんか、黒人の女の子っていう感じがするよね。髪型とかもなんか特徴的がだもんね。うん。それがなんであのアリスに変わってったのかっていうその変化でね。カーラも全然違うな。なんかこれなんだっけ、なんかスパイとかにいそうな感じの、アンジェリージャ・ジョリーじゃなくて、なんかそういうのがいるんだよね。なんかクルエナの役とかの人がこんな髪型してそう。なんだったっけ、エマストーンだったっけな。あれちょっと衝撃的な映像なのでお見せすることができませんってやつですね。はい。あ、これで、一つ目のパック、パックだからか、終わりっていうところですね。あ、じゃあ、今すごいゆっくり見てたけど、このペースだったらすごい時間になっちゃうな。はい。じゃあ、ちょっと流し見していきましょうか。これはあれだね、絵を持って帰ってくるときに、これでマーカスが家持って帰りました。で、キリンがいるって、ね、これあれだね、カールの家だね。カールの家のなんか右の方のソファーのドクロと、あの後ろになんか生えてるクジャクみたいな、すげえ派手だな。で、カールが寝てる家。うわー、暖炉の上のなんか首のも、の彫像が気になるな。で、絵を描いてる。だいぶ老けてんな、カール、コンセプトアート。よぼよぼやな。で、カールの自画像ってところかな。こんなところあったっけ？あ、あれか。1階のロビーじゃない。リビングのところのあれだね。で、ジムズバーね。はい、ジミーズバーか。で、ここでハンクとコナーが初めて出会うと。で、殺人現場のところに行って、で、I think therefore I am。あれ？ I'm alive じゃなかったっけ？また変わったのかな、言葉が。で、殺人現場を、検視かけてるところだったら、あ、なんて言ったらいいんだろうね。で、上に、変異体がいるっていうのを発見するシーンだね。バーって見たら、これ全然違うロボットだったんですね。あ、顔はあれだけどね、だいぶ、実際のゲームは若返らせてもらったっていう感じですね。で、これが、なんだっけ、クソ息子のレオでしたね。はい。で、マーカスはあれだね、変わらないね。マーカスの、ね、右から2番目の服装が好き。これもかっこいいな。紙袋を持ってこんなに様になる男ってなかなかいないと思うよ、本当に。うん。で、これは誰だ？これはあれだね、殺された人かな。で、検識の人で、で、彼じゃない、ハンクだね。ハンクもだいぶなんかちょっとぽっちゃりしてんな。こんなぽっちゃりしてたっけ？もうちょっとスッキリしてたよね。以上かな。おーい。で、続いて、ごめんなさい、あくびしちゃった。で、これが、アマンダがいるところですね。で、警察署に来て、最初にハンクと警察署で、ペラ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 喋り合うっていうところですね。で、なんかやたらと因縁、アンドロイドに因縁つけてくる警察官と、上司のところですね。うん、これがまあ警察署のまああれで、あ、お前がやったんだろう。さあ何のことやらってやつですね。でここであれだもんね、やっちまったもんな。選択肢間違えてぶち飲みされたもんな。これ多分アマンダの元じゃない。やっぱりアマンダだね。で全然アマンダ違うじゃん。もうもはや人種が変わってるもんね。服装がえらい変わったな。最終的にあのアマンダを選んだってのは何なんだろうな。マトリックスの予言者をイメージしたとかそんななのかな。警察官の過去も過去に何をそんなに激高するような話し合いをしてるのかな。こう激高してるのとハンクの冷静な雰囲気とのそのギャップがすごいね。あー、でこれあれか、モーテルのシーンですね。モーテルか、2周目モーテルたどり着けるかな、どうかな。うん。で、寝てるところを服をパクって、銀行強盗じゃならぬコンビニ強盗か。で、車の中で寝ましょうと。モーテルの中で寝れたパターンのやつですね。僕の時、1周目もそうでしたね。全然コンセプトアート そのキャラが2人とも違うから、なんかピンとこないね。あ、なんか、廃墟にも寝れるパターンがあるんだ。あ、かわいいね、このカーラ。うん。で、それぞれの服装してる時のカーラと。で、なぜ君はモザイクだ。これあれか、ズラトコの場所を教えたタイプのやつかな。で、ズラトコのところに来たっていうところかな。違うね。あ、これあれか。マーカスが復活するシーンのところやな。うん。で、マーカスがえぐり取って、えぐり取って。で、ここに、あ、出た RA9。RA9。このシーンはあったかな。これがあれかな。もしかして、カーラーが、なんか左で死んでる人がいるね。あ、で、高速道路を抜けていくワンシーンというところですね。あ、こういうクラッシュが起こるのもあり得たのかもしれないってところだね。これ、
カーラが引き殺されるパターンもあったりするのかな。まあ、あんまりにもミスりすぎたらあれだよね。このコートを着てからのマーカスのイケメン度合いのレベルアップがすごかったっていう記憶だね。で、チップを入れ替えるシーンとか、なんか、ここら辺見るとやっぱりターミネーターと近いっていう気はするなぁ。おで、これを、二つ入れといて、内蔵電池、水素電池だったかな。で、パワーセルの、寿命は120年だ、みたいなのを話してね。で、損傷したから、ポイって投げたら、ドールがズドーンって爆発して、で、2個目の方は TX の口に差し込んで、ズドーンって。ターミネーターに侵されすぎ。あ、ちょっと待って、今どこまで見たかわかんなかった。行こう。どこまで見たっけ？ああ、最後だったね。OK。じゃあ、次行きましょう。続きまして、これは、なんか、屋台かなんかで食ってるシーンだね。チキン食べてるところで。ここの時も、なんか、ちょっと待って、その日本語と、なんかその解釈が違うみたいな中でツッコミをめっちゃやってた気がする。これなんか、ハトか、ハトっていうカラスの見た目するけど、まあ、くちばし見たらハトだね。で、逃げていくシーン。この時もあれだね、まだハンクは死なないけど、まあ、犯人を捕まえるところをこう急いで行った方が良かったのかな。農場っていうかなんか家庭菜園のあれって感じなんで、これ面白かったな結構。うん、あ、窓ガラス突き破るシーンとかもあるんだ。で、急いで追いかけていって、そんなに太もも上げんやろ。ほんでそこさすがにビニールシートやから走れんやろ。そこ走るのは、これ逃げたアンドロイドが一体何者だったのかってもすごい気になるな。で、ブルーブラッド、これは誰なんやろ。これはあれだね、従事してる人たちだね。で、農作物を運ぶドローンとかってところかな。こういうのにも将来的な農業とか変わっていくのかな。地下鉄に入るシーン。あー、これはマーカスか。マーカス、あー、ジェリコを探すパートのやつだったかな。で、いろいろと登っていって、最終的にジェリコを見つけましょうみたいなやつだったかな。これね、最初ね、もうジェリコをやった時も警戒しすぎて、ホラー映画なんじゃないかと思ったからね。真ん中の、その飛び込むシーンが異常すぎて面白いな。うん。で、ねえ、だってこんな廃墟さ、普通に考えたらもう何か出るじゃん。ねえ、こういうゲームとかやってたらさ、これはもう、ちょっとなんか違うゲームになってる気がするよね。ゾンビだよね。で、これは他のジェリコの住民たちなのかな？おう。ん？もともとはルーシーが左だった可能性もあるってところか。これ他のあれだね。あ、これはルーシーの素体ってところか。で、ノース、ジョッシュ、サイモンってところか。だね。あ、なんかこのノースちょっと生意気な顔してるな。あ、今で半分か。もうちょっとペース上げる。あ、出た、ズラトコの屋敷ですね。ずらっとこの屋敷もこういう雰囲気あるなぁ。どっちかってなんかこれホラーテイストでやってない？だって右さ、ゾンビじゃん。ねえ、バイオハザード1の洋館みたいな雰囲気があるよね。まあ、もしくは、奥とかだってもうねえ、怖っ。地下牢じゃん。バイオハザード1とかバイオハザードコードベロニカとかそんな雰囲気だよね。あ、2周目はね、ここで捕まった場合、ぜひとも、記憶を抹消されないで次のステップ行きたいね。あ、壊されてる、なんだったっけ、アンドロイドかな。ズラトコ、怖っ。ズラトコがアンドロイドみたいな見た目してるね、これ。あ、で、うわぁ、蝶がズルズルしてる。この白熊何のために飼ってたんだろうね。で、ルーサーですね。ルーサーもな、いいキャラだった、マジで。ズラトコ真ん中だったら超かっこいいな。ビップって感じするね。で、これは、あー、これはあれだ、ハンクのご自宅ですね。で、ハンク倒れてるってね。本当はなんかいろいろと調査してからだった予定だったのが、こうちょっと中にバーンって入っちゃったってところだね。うん。で、ああ、お目覚め、ハンクってところか。このハンクはないな。ちょっと髪型があまりにもダサすぎる気がする。まあ、まあまあ、爆発ヘアということでね、次行きましょう。続いては風俗店のところか。風俗店に行きましたと。エデンズクラブ。エデンクラブはここから、この時から名前同じだったんですね。で、まあいろんな、あ、でも女性キャラばっかりか。男性が全然いないね。これでもさ、普通の風俗店ってさ、男女って割り切ってるけどさ、今回男女ともにいたやんって考えたら、どっちも生きにくくねって思うんやけどな。わあ、セクシーな下着ここまでなかったぞ。うん、
あ、で、ここあれか。あの、格闘写真だね。ここもな、衝撃的だったよね。ちょっとね、やっちまったよね。バーンってね。うん。あ、スコップで縛かれてるコーナー。で、逃げてると。おぉ。皆さんは、どの下着が好みですか。はい。で、続いて、おぉ、なんか、左の方、レーザーで貫かれてる感じがするよね。うん。ここあれだね、物資調達のシーンのパートでしたね。で、このまま行って、まあ、停電させたけど今度はね、人間を脅してみようか。ああ。で、ここが停電して、これで逃げていったってところですね。これは、作業員アンドロイドっていうところか。これさっきと変わらないよね。あの、いつもの三人衆だよね。サイモンがイケメンだよな。ノーさんも可愛くないな。で、これはブルーブラッドとか部品とかの一部っていうところかな。アン1、サイバーライフ、AN1。これみんなブルーブラッドに関しては、まあ、血液型とか多分さすがにアンドロイドでも用意されてないだろうから、多分一緒になるのかな。うん、で、パイレーツカオブですね。うわー、後ろのジェットコースターぜひ乗ってみたいな。うわ、海賊の入りに入るっていう感じだね。このドクロに入っていく感じ。まあ、うまいことね、あったよね。あ、サメがいる。で、ここでやっぱり出てくるのは、ジェリーじゃなくて、そうそう、だからジェリーさんが捕まっているってなった時には、誰ジェリーって、ここに出てきた人たちのことだったんだね、ジェリーたち、ジェリーたちだよね。まあ、ぜひとも、サラザールに出てきてほしかったね。うん。デアンス。デッドメン、デアンのテアンスっていうね、ジェリコ。いい笑顔してんな、ジェリコじゃねえや、ジェリー、いい笑顔してんな。なんかどっちかっていうとこれカーラじゃなくてルーサーとアリスが親子って雰囲気するね。うん、で、はい。スタートフォードタワーですね。で、ここで乗っ取って、あ、もうなんかすでに右上に侵入してるあれがあるね。で、ここに入って生命を訴えたっていうところだね。ここも最初あれが見つからなくて、ああ、すでに刺されてるし。あれ、コナー？そう。アンドロイドを見つけることができなくて余計に時間をかけてしまったっていうワンシーンでしたね。うん、おいおい、道に迷ったのか。そうなんです。道に迷ってバンバンってやってみたいね。次はね。うん、で、ああ、飛び込んで、あれか。なんだっけ、パラシュート開いて落ちていくシーンだね。出た、ボートデートのシーン。うん、あ、終わった。ボートデートワンシーンでしたね。うん、で、左二人がアンカー、アンドロイドってところかな、いわゆるニュースキャスターってやつだね。うん。なんか、ノースの髪型がめちゃめちゃファンキーになってるな。うん、あれ、戻ってる。うん。で、ああ、これが、まあ、どれにするかってところだよね。だから目は異色っていうかね、別のアンドロイドのやつを入れてるから。おお、銃つけられてる。なんか、どうやら聞くところによると、ここで撃たれるっていうパターンもあるみたいだね。そうなった場合でも、ハンクの処遇とかどうなるんだろうな。じゃあ続きまして、これはローズのお家かな。あ、ローズズファームって書いてあるね。ローズイズファームか。え、おお、これなんかあったのかな。え、これが元のローズ。なんかいろいろとそのコンセプトアートと実際のゲームってのに出てくるキャラのその人種とかさ、体型とか全然違うね。髪型とかも、おだいぶ大幅変換したんだろうな。これだから本当に初期の頃とかなのかな。あんまりアダムは変わってないか。こんなもんか。あ、カーラがだいぶ初期と変わっている感じがするな。カーラどっちかっていうと、この髪の色も含めて僕がゲーム一瞬やった時と同じ雰囲気するね。これは、あれか。夜中2時に侵入していくところのシーンだね。うん。で、突っ込んで、何これ。お辞儀の角度はこう、そうじゃなくてこうみたいな、こう指導してる。あ、あれ、あ、もう終わったってとこだね。で、続いてパック10。はい。あ、ここはあれだ、あのチューしたところだね。ノースとマーカスが、うん、これでもなんか分かる人は分かるかもしれない、ナルトのペインとコナンがね、喋ってるシーンみたいな、そんな雰囲気もあったりするよね。うん。で、そっからあれか、デモ更新をするために一体一体のアンドロイドを遠隔で操作していくってあのシーンだね。あのシーンで、うん、なんか遠隔で操作できるっていう力を身につけてるって、なんかもうね、すごいよね。
エージェントスミスもびっくりみたいな能力だよね。で、これは、カムスキーに話を聞きに行くシーンだね。あ、なるほどね。これで、なんか操作している、あ、操作じゃない、彫像を掘っているところに出くわすっていうワンシーン。下着着てるか。いや、ど真ん中にいるね。うん。クロエがてっきり、ワーオの格好してるのかと思ってたけど、違ったね。で、クロエも全然雰囲気が違うね。髪型が、うん。あ、プールの位置も違うし、あんなモニターなかったね。あ、やっぱいろいろ変わるんだね。あ、いや、でもこのクロエは一緒だな。うん。背中がパックリ開いてる服着てる女性ってなんかすごい美しく見えるよね。カムスキー、これなんかテッドトークに出てる雰囲気があるね。Today! 今日は私が開発した再生鋭のアンドロイドを紹介します。クロエ、こっちへ、みたいな。急に悪者になってる。なんか役やってるみたいな雰囲気があるね。あら、おっ、傘デート。こら、こっちへ来なさい、みたいなね。うん。で、エビデンスサーバーね。はいはいはい。ああ、感じのエビデンスは見れなかった。で、これは？あ、もしかして、もしかしてこれあれか。マーカスが、のパートで、カールが生きてた場合、病床に着いたカールと出会って、で、カール、が亡くなるとかそういうシーンになるのかな。でここはジェリコで虎視眈々と狙っているっていうところだけど、こんなシーンあったっけ。あー、これあれか、人間たちが襲いに来てるシーンか。物質、うお、なかなか衝撃的なシーンだね。ブルーレーザーってやつか。はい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 。でここでこれはノースと話し合っているところだね。でルーサーと3人で逃げてるシーンで、でこれは、あ、踊らせてしまった、あのあれだよね、アメリカのオスプレイだ、オスプレイ、最新型のオスプレイってやつかな。でラストパートですね。はい、スローダウン、これ名前ある、ウォース、やっぱり最終パートだから多いね。橋は渡さらせないと、これスタートフォードタワーかな。いや違うな、これサイバーライフか。サイバーライフのあれだね。これ何、なんか、な、何、サイバーライフ社に何かが入ろうとしている。あ、もしかしてこれ革命を選んだらこうなってたのかな？ちょっと次回パートはね、あの革命にしようと思ってるんでね。あ、で、全員を解放するという、そういうオチか。あー、そうなったらどうなるんだろうな。なんかマーカスだけが犠牲になりそうな、そんな雰囲気もあるけどな。数で襲いかかったらね、やっぱね、あの兵隊はね、そのアメリカのその人口と比較したらそこまで多いわけじゃないから。うん。いやー、すごいな。これでも根っこ倒したら終わりなんじゃないか。うわー、壊されたアンドロイドたちがね。なんかいきなりその雰囲気というか、なんか裏になってるね。あ、マーカスが革命を見てあげた。うん。ん？なんか目の雰囲気が全然違うな。で、アーミーですね。ポリス。で、平和を取り戻したサイバーライフみたいな。あー、どの形のビルにしますかっていうところか。あー、終わりか。じゃあ、二人のパートのやつはないんだね。で、これで全部見れたっていうところですね。なるほど。そしたら映像、サウンドトラック、ギャラリーとかいろいろあるんですけど、まあ、いい感じで時間が来たので、まあ、ちょっと次のパートにしてしまいまして、またボーナスコンテンツ一緒に見ていけたらというふうに思います。ということで本日ここまでにします。じゃあまた次回お会いしましょう。バイバイ。